バカにしないで。料理があんたの中学生の頃並みだって言うの？勝手に決めつけると頭を打ち抜くわよ。ごめんね。別に決めつけたわけじゃないんだけど、なんとなく気持ちがわかるような気がしただけで。もういい。あちゃ、余計なこと言っちゃったかな。やあ、イムさん、また戦いに来たで。日陰。ありゃ、元気ない感じやね。どの雅はお母さんとこの世界でずっと一緒に暮らしたいらしいんだ。ほう。赤ちゃん言葉の雅は魅力的だけど、この世界にずっといるっていうのは。でも雅の願いは僕の願いだ。だから僕もこの世界に残らないと。ほな、蛇女の再建はどないするんや。外の世界の妖魔も放っとくつもりか。それが雅の望むことなら。それで本当にええんか。今すべきことよりも死んでしまった人を選ぶ、それが正しいことなんかな。分かったふうなことを言うなよ。日陰に雅の気持ちが分かるっていうのか、感情のないお前が。そやな、わしは本当に大切な人を亡くした時もほんの少ししか涙が流れへんかった。恩人であり友人であり姉のような人やったのに。わしにちゃんと感情があったら、あの人のために1週間でも2週間でも泣き続けてたと思うんや。それぐらい冷たい女なんや、わしは。だから雅さんの気持ちは分からん。でもイムさんなら分かるんとちゃうか。え、イムさんなら雅さんの気持ちが分かるやろ。雅さんは母親と会っただけで何もかも忘れてしまうような人なのか。違う、雅はちょっと混乱しているだけなんだ。大好きだったお母さんと会うことができて。そしたらイムさんが目覚ましたったらええんや。それができるのは雅さんの気持ちがわかるイムさんだけや。何度も嫌がらせをしてきたお前の言葉に乗るのはシャクだが、日陰、お願いがある。なんや。一戦手合わせを頼む。雅の目を覚ますためには僕がもっと強くならないとダメなんだ。ええで、わしでよければいくらでも相手になってやるわ。恩義は感じないからな、日陰。これまで受けた屈辱と総裁だ。ほな始めようか。順です。
危ないよ。
冷やみの目は僕が覚ましてみせる。そっか、頑張りや日陰。何や、お前は冷たい女なんかじゃない。僕には分かる。亡くなった人のために流した涙、それは本物の涙だ。流した量や時間は問題じゃない。大切なのは